少しこう表面が乾いたぐらいがいいね。うん、なるほど。熱いね。どうですか？うん、美味しい。最高。今日取れたてのホタテですね。超うまい。うん。これ味付けとかも何もしてないんでしょ？何もなし。うん。やっぱ新鮮なの一番だね。早く食べたいです。美味しそうです。食べたい。鍋に入ってるのが2番粉。で、表面焼いてるのが反省ない。完成貝。